しても大丈夫ですか？え、座ってって結構さ、はい、じゃあ、よろしくお願いします。鶴岡の地下水の状況っていうことで、まあ、私の研究室で今まで少し学生さんにも協力してもらって、やってきたことを少し振り返ってですね、今の状況をちょっと私なりにどう捉えているのかお話ししたいと思います。よろしくお願いします。で、今日のお話の内容なんですけども、まあ、大きく5つぐらいの項目を立ててみました。で、まあ、私自身というよりは私の親父がですね、以前鶴岡でだいぶ草島さんたちとも協力して地下水の調査っていうことをやったことがあって、まあ、その辺の話が前半少し簡単に振り返りたいと思います。それからあと震災前ですね、ちょうど地震が起こる前の年ぐらいに、私の研究室から真澤君というですね、岩手県出身の学生さんがいて、彼が鶴岡の地下水ということで、かなり頑張ってくれました。それから昨年はですね、清川さんというまた私の研究室の学生さんがいて、まあ、事情によってちょっと残念ながら退学してしまったんですけども、まあ、中間的なところまでは水質についてちょっと調べてもらったことがあったので、まあ、それも少しご紹介して、まあ、最後に鶴岡の地下水の課題ということで、少しお話ししたいと思います。で、ご存知の方もいらっしゃると思いますけども、もう古くはですね、1978年代から、まあ、鶴岡市の水道水源、先ほどのテレビの録画にもありましたけど、以前は鶴岡の水道は地下水が水源だったということで、まあ、その水源性を拡張する計画などが、まあ、東海大学とかですね、あるいは鶴岡市の水道部、そういったところでこういうような、まあ、報告が出されているわけです。当時は地下水で、十分賄っていたわけですし、その水源性の拡張計画でも、まあ、基本的には間に合うというような内容の調査が行われていたわけです。で、まあ、歴史的にはもう随分前の話ですけども、昭和8年ですかね、1933年に、赤川河畔の集水井、まあ、地下水を集める、まあ、そういった井戸の設置で、まあ、鶴岡の水道が始まって、で数字にわたって拡張工事で水源が確保されてきたというような歴史があるわけですね。で、先ほど その総合報告というのが、まあ、出されたわけですけれども、これは赤川の左岸にですね、たくさんの井戸が掘られたわけですが、総合報告があるんですか？あ、これですね。はい、まあ、こういうようなレポートが出されたわけですけども、まあ、その中で、水門地質構造っていうのは難しい言葉ですけども、地下水とか、地質のことを、まあ、詳しく調べたと。それから、まあ、井戸から地下水を汲み上げるっていうのには、まあ、いろいろなこう法則というか理論があるんですけども、まあ、それで揚水可能性がどれぐらいあるかということが検討されました。さらに、まあ、水収支シミュレーションという、まあ、難しい言葉があるんですけども、まあ、井戸からどれぐらい水を汲み上げると水がどういうふうにバランスがですね、変化するのかと、それから井戸がたくさん同じ場所に掘られると井戸同士でですね、どういうふうに影響し合うのかというようなことも検討されて、でそれからこの赤川のですね、扇状地から、まあ、水源地へどれぐらいですね、地下水が補給されるのかというようなことが、まあ、解明されたわけです。でその結果ですね、この赤川扇状地っていうのは、まあ、非常にですね、まあ、水がたくさん補給されるところだと。でこれは1日あたり何ミリメートルっていう、ちょうど雨の量がですね、1日何ミリ降るのかっていうのと同じような、まあ、考え方で、単位面積あたりの水深なんですけども、1日あたり 30.5 ミリもあると。それから特にですね、この赤川の、まあ、左岸のですね、地下水庫と呼ばれる、まあ、そういうエリアがあるわけですけども、ここはですね、かなりの補給量もあるし面積もあるということで、単純に考えると1日ですね、まあ、25万トンぐらいの地下水の、まあ、補給量があると、まあ、要はそれぐらいのですね、地下水が、まあ、天然の状態でこうどんどん加わってきているということで、かなりその水地下水のポテンシャルが高いところだというような評価をされたわけです。でこれはちょっと図が見にくいかもしれませんけども、赤川の扇状地のですね、これは地下水がどういうふうな向きで流れているか、
まあ、そういうのをですね、流線網というか、そういうような流毛図で表したものです。非常にポテンシャルが高くてですね、まあ、地下水が、まあ、非常に寛容されやすい場所だという、まあ、扇状地っていうのはそういうところが多いんですけども、その中でも赤川っていうのはかなり優秀な場所だということがわかるわけです。で、ちなみにですね、まあ、日本では各地にこう地下水が取れる場所、まあ、それを専門用語では地下水盆とかですね、地下水区というふうに呼んでるわけですけども、このちょうど鶴岡はこの辺に位置しているわけですけれども、まあ、面積としてはですね、もっと大きなところは関東平野とかいろいろあるわけですけども、その中でも非常にここはですね、地下水の、まあ、ポテンシャルが高い場所だということになるわけです。で、まあ、地形図というか、まあ、地図を見てみると、これが湘南平野の地形図ですね。青いところが地形の標高が低いところです。鶴岡の町はこの辺にあってですね、赤川の扇状地というのはこういうところにあるわけですね。で、これは人工衛星から見た、ランドサットという人工衛星で撮った画像です。ピンク色のところが、これが鶴岡の市街地ですね。こちらはずっと海岸沿いの、まあ、砂丘地になります。で、こういう赤いところがそれぞれ、まあ、集落があったり、ちょっとした町があるところで、この赤川の扇状地からの補給量が多くて、でこの辺でですね、まあ、水道水源の井戸がたくさんあって、で十分な量が、鶴岡の水道ということで供給されていたということです。でこれはちょっと字が小さくて見づらいかもしれませんけど、これ全国のですね、主な地下水盆の、まあ、名前とですね、それから地質とか、まあ、地下水の流れに関わる、まあ、そういうような数字を並べたものですけども、この赤川扇状地とか鶴岡っていうのはですね、まあ、日本のいくつもある代表的な地下水盆の中でもですね、この地下水の、まあ、通過時間が非常に、まあ、短い。まあ、地下水というのは基本的に水の流れが遅いんですけども、例えばですね、新潟とかもう1万6000年とかですね、関東平野だと2万9000年とものすごい染み込んでからこう水がですね、出てくるまで時間かかるんですけども、赤川扇状地はまあ45年とかですね、鶴岡でも94年ということで、特にこの透水係数と呼ばれるですね、これ地層がどれぐらい水を通しやすいか通しにくいかという数字なんですけども、この数字がですね、全国で比べても非常にこの鶴岡とか赤川扇状地は大きいんですね。水が流れやすい、すなわち水の循環の速度が速いということで、まあ、それだけですね、要は、まあ、雨とか川から染み込んだ水が、割と速いスピードで循環して、どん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 更新されていくということで、まあ、それが水質がですね、いいという、まあ、一つの特徴にもつながっているということですし、流れる水の量も多いということになるかと思います。で当時はですね、まあ、鶴岡市、それから東海大学の人たちが、まあ、共同してですね、井戸の柱状図とかボーリング柱状図とかを集めて、こういう鶴岡の市街地付近のこういう地下の断面図とか平面図を作ってですね、地下水の流れ方をコントロールしている、まあ、耐水層と呼ばれる地層、あるいはその間に挟まってくる粘土層がどれぐらいのですね、性質を持っているかというような詳しい、当時としてはかなり最先端のですね、調査をしたわけです。でこちらもですね、そういう平面的なですね、この透水性に関わるそういうパラメーターがどれぐらい分布しているかとか、それから粘土層がですね、挟まってくるんですけども、そういう耐水層と耐水層を、まあ、分けている粘土層の特徴などもですね、当時の資料を使って詳しく解析をされました。で、こちらも同じような図面ですけれども、耐水層の透水係数の分布ですとか、それから耐水層と耐水層の間の、まあ、粘土層が、どれだけですね、上の耐水層から下の耐水層に対して水を通しやすいかどうかと、まあ、そういったですね、まあ、専門的な話になりますけれども、そういうような調査が割と緻密にですね、ここでは行われたわけです。で、さらにですね、まあ、当時としては最先端の、まあ、13次元コンピューターを使ったですね、複数の耐水層がある、まあ、そういうシミュレーションモデルというのが、まあ、作られまして、で将来ですね、どのぐらいまで地下水が汲めるのかというような検討もですね、まあ、当時の最先端の技術で行われたわけです。
まあ、そういうような中で、まあ、残念ながらそのガッサンダムの話がさっきありましたけども、まあ、地下水の調査もその後あんまりされなくなってしまったので、このマザー群というですね、ちょうど2010年に10年度ちょうど震災が起こる直前に、彼は卒業研究で鶴岡のこういうですね、タイトルで、まあ、福島大学で卒業研究をしました、まあ、私が指導教員ということで、アドバイスしたんですけども、その時の彼 の, あのパワーポイントを少し、持ってきましたので、次はその話を少しご紹介します。で、まあ、鶴岡の研究背景としてはですね、まあ、かつてそういう井戸枯れとか地盤沈下の兆候も少しあったというようなこともあったので、まあ、現在、まあ、その当時の25万トンという77年から80年に調査がされた後の状況がどうなっているかというのをですね、まあ、久々に調べてみようと。で、先ほどもあって2001年からガッサンダムに上水道の水源が変わってしまって、その後の地下水の状況ってどうなっているのかを調べるのが目的で、まあ、卒業研究でやってもらったわけです。で、まあ、やはり地下水っていうのは直接目にすることがなかなか難しいものなので、まずはですね、最近の状況を調べて、実態把握をしましょうというのが、彼の研究の目的でした。まあ、これがあの赤い線でくくった範囲がちょうど調査範囲ということで、このずっと赤川の扇状地の上流の方からですね、割と広めにですね、場所を取っているということです。まあ、市町村でいうと鶴岡市だけではなくて、一部ですね、伊川町とか酒田市とかこちらの庄内町の方が入っていると、主な河川としてはこういうような河川がですね流れているということです。で、まあ、まずは地形的な話ですけども、まあ、こういうような地形の状況だというようなことですね。それから地質の状況も大切になってくるんですが、まあ、表面はですね、中石の、まあ、新しい地質の時代の柔らかい堆積物が溜まって、まあ、こちらは黄色いのはあの砂丘の堆積物というようなことです。で、彼はですね、どういうことをやったかというと、まあ、あの今日も実はあの昼間データ回収をしてきたんですが、まあ、私の研究室で使っているですね、自動で水位を観測する装置、簡単な装置を、まあ、3箇所の井戸につけて、まあ、それで水位ので、まあ、連続観測をやりました。あとはこういう含有量とか用水量とか地質構造を調べて、でこれらの資料からですね、まあ、あの最近よく使われている3次元の、地下水流動シミュレーションモデルというのを、まあ、コンピューター上で作成して、まあ、それで、地下水の流れがどうなっているか、コンピューター上でも再現して、まあ、それでいろいろ検討するということをやったわけです。まあ、この辺はあの細かい調査の手法ですけども、まあ、水位の調査とかそれから水質についてもですね、まあ、パックテストと呼ばれる簡単な、まあ、あの現場で使えるそういうキットも使いながら水温とか pH とか、酸化還元電位と呼ばれるですね、地下水の性質を示すもの、それから電気の電動度 EC といいますけれども、まあ、そういったようなものも測ったわけです。で、まあ、こういうようなあの細長いですね、これはあの地下水位を自動観測する、まあ、そういう装置なんですけども、これをワイヤーで吊るして井戸の中の水面の下に放り込んでおくと、自動的に圧力とかですね、水温を、まあ、今うちの研究室では30分間隔で、ずっと連続観測をしているというわけです。それから現場で使った、まあ、水質を調べる調査ですね、こういうような、デジタルで出てくるあの pH とかを酸化還元電位、電気伝導度、それからこうやって色が変わることによって水質が大体分かるパックテスト、まあ、こんなものをですね、使って現地の調査をしたわけです。で、水位はあの桑原さん、今日いらっしゃってる桑原さんのお宅、和光幼稚園、それから竹の露のですね、会社でお持ちの、まあ、深井戸、まあ、この3箇所にですね、そういう水位と水温を測る、まあ、連続観測できる装置を入れました。まあ、写真で見るとこんな感じのところで、それぞれですね、この中に、水位計を入れて自動観測でたまに行って、まあ、取り出してコンピューターにつなげるとパーッと全部デジタルで取れるという装置です。それからあとはですね、地下水の長期観測は山形県であったり鶴岡市であったり、まあ、そういういくつかのですね、観測専門の観測井戸っていうのがありまして、まあ、それのデータを収集してですね、長期的に地下水が上がってるのか下がってるのかという調査をしたわけです。
でこれはあの実際に測ったですね、あの水位、これは和光幼稚園の水位のその当時のデータですけども、まだその時は1年分しかありませんでしたけども、これ2010年の1月からですね、2010年の終わりまで約1年ですけども、この時はですね、夏に水位が下がってこれどうしてかななんていうことを考えてたわけですけども、まあ後から分かったわけですけども、夏場にこの時水位が下がっているのは近くで砂利の採取をしてたからということです。こちらはあの水温ですね、青いのが水温、あの地下水の温度です。赤いのは鶴岡のアメダスの気温のデータです。夏に気温は上がるんですけども、地下水の水温が一番低いのはちょうど6月ぐらいが一番水温が低いというようなデータが得られています。まあ、この赤丸で示したところがそういうね、水位が下がっていたとき、それから冬になると鶴岡は雪も多く降りますし、降水量というか、まあ、降ってくる、まあ、水の量が多いということで水位が上昇していたわけですね。それから水温はさっきも言ったように、気温が高くなるときに逆にこう水温は下がってきて、夏が終わって秋から冬にかけて水温が高くなると、こういうような特徴があったわけです。それからこれはあの福原さんのお宅の浅井戸につけた水位と水温の記録です。まあ、結構小刻みにですね、水位が上がったり下がったりしてますけども、この薄い棒で書いてあるのは雨の量です。雨が多いときにはやっぱり水位が上がるというような特徴があります。それからこちらが水温ですけども、夏から秋ぐらいにかけて一番高くなって冬になってまあ急激に温度が落ちてくると、まあ、こういうような特徴がですね見られました。まあ、この赤丸で書いてあるのは、まあ、これはあの真澤君が卒業研究で水質のサンプルを取ったときに採水するとやっぱりその水を汲み上げますから水位が下がってしまうということで、まあ、これはちょっとそういう人為的な影響で水位が下がっていると、サンプリング時の用水という影響も出ているわけです。それから3番目がこの竹野露さんの、まあ、深井戸ですね、まあ、300メートル近い深井戸なんですけども、これはですね、水位の変化です。雨に対してはですね、深井戸なのでほとんど雨に対してはあまり影響が出ません。でゆったりこう、まあこういうような変動をしているわけですけども、冬になるとドーンと下がってしまうのはこれはあの消雪用雪を溶かすためにその井戸が稼働するので一気にドーンと水位が下がってしまっていると、まあ、こういうようなデータが得られてきたわけですね。で、それ以外にはすでにあの行政の方で測っている長期のですね、地下水位の観測記録、それをこれずっと何十年分の、いつぐらいからですかね、1977年ぐらいからの古いデータがあるんですけども、ずっと2010年ぐらいまでの長期的なこの、ね、色分けしているのがその観測している場所による違いですけども、ずっとこういう長期の連続観測記録がありました。それを整理してグラフにしたものです。上はこれはあの雨の量ですね。でここに示したものはあのほとんど全部浅井戸なんですけども、こう毎年毎年ですね、冬場にドーンとこうグラフが下がっているのが、これはあの冬にですね、やっぱり消雪用で地下水を集中して汲み上げるので、水位が下がっている。で経年的に見ると、まあ、以前は少し下がってきたんですけど、まあ、2000年以降ですね、これやはりあの水道水源からダムの水源に変えて、地下水のその汲み上げ量が減った影響でですね、水位が少しこう上がっていますね。これはあの地下水の用水量が減ったから、まあ、そういったものがですね、こういうグラフに現れているということです。それからこちらも、ちょっと別の場所ですけれども、この水色の場所ですかね、以前はこうダラダラと下がってきてたんですけども、まあ、最近少しですね、上がり調子か少しトレンドが変わってきたなというような様子が分かる、まあ、そういう記録です。多少こういうふうにデコボコしているところがあって、これはですね、あの大雨が降ったりとかいろいろちょっと、特殊な事情かもしれませんが、こういうような記録が取れています。まあ、これがその浅井戸の長期連続観測記録というわけです。で、まあ、まとめると以前はだらだらとこう下がってきた傾向があったんですけども、まあ、ちょうどその合算ダムに付け替わった頃からですね、水位が少し上昇傾向が見られるというような特徴があります。ただその後なんですけども、ここで一旦上がったんですけど、その後もですね、また少しずつなんかこう下がってる傾向はあるので、おそらく、まあ、水道水源はダムに転換されましたけども、例えば工場とかですね、あるいは民間用のそういう地下水利用が多分増えてる傾向があって、またその後ですね、少し下がり気味かなというふうに、まあ、そんな傾向が見て取れたわけです。
それから、まあ、場所がちょっと違うところですけども、これは深井戸の方ですけども、黄緑色がここですね、鶴岡の中心街、それから、水色の方はちょっと北の方になりますけども、深井戸の方の水位記録を見ると、特に鶴岡の中心街ではですね、やっぱりずっとこう下がってきてたのが、一旦ここで上がります。これは多分その水源が転換された影響、ただその後も少しずつですね、下がっているような影響があります。毎年こういうふうにドーンと下がっているのは冬場に消雪用の地下水利用で、水位が大きく低下している。場所によってですね、その町から離れるとその冬場の下がりは下がる小さくなるんですけども、他のところはややこう上昇気味に見えるんですけども、鶴岡の町の中はですね、やはりダラダラって下がってきたという特徴があります。まあ、こういうようなトレンドですね。それからこちらの方はやや上昇しているというふうなことで、やっぱり町の中か町から離れた場所では傾向が違うということが分かります。でイベントとしてはやはりこの時ですね、この数年間でかなり水位が一旦上がりました。で、こういうような特徴をまとめたのがこういう、まあ、説明になるわけですけども、この2001年から2年に地下水が回復したと、ただ2003年以降はですね、また水位が少しずつ下がっているように見えるということです。で特に鶴岡の市街地に近い観測性ほど水位の低下量が多いと、それから水源が転換されて一旦は上昇したんですけども、その後もですね、だんだん水位が下がっている傾向があると、それ以外のところでは場所によってはですね、水位が上がっているところもあるし、市街地に近い観測性ほど、まあ、冬場のですね、消雪用の地下水の利用と思われる水位降下量が大きいと、まあ、こんな特徴はですね、長期の記録から読めてきたというわけです。まあ、この辺はですね、そういった状態を季節別にですね、寒冷期と非寒冷期に分けて5月と11月、まあ、少ないデータしかないんですけども、その時にどっちの方に地下水が流れているかというのを模式的にこれは表しているようになります。それからこれも水位のですね、まあ、等高線、まあ、本当はもっと欲しいデータが欲しいところなんですけども限られているんですが、まあ、どういうふうな分布をしているかということです。これは寒冷期と非寒冷期の差になりますね。それから、まあ、問題なのは冬場の地下水の流れ方、あるいは地下水面の分布ということですけども、これが2005年の1月、これはもう春先ということですけども、やはり冬場にですね、水位が下がるところがあるので、ちょっとこの等高線の形が歪んでしまうと、やはり冬場にですね、水位が下がってしまうという、まあ、問題があるわけです。場所によってはですね、3メートル以上水位が冬場に下がってしまいますということで、まあ、やはり冬季にですね、集中して地下水が使われているなという特徴が年々顕著になっているんじゃないかなと思います。これはまた別の時期のですね、2005年の1月と11月の、まあ、水位の等高線の分布です。やはり1月が歪んでいる、まあ、その差を取ると、特に市街地を中心にですね、まあ、3.5 メートルぐらい水位の差があるということがわかるわけです。まあ、あとはですね、水質については、まあ、実際に1年間のデータしかないんですけども、電気連動度とか酸化還元電位、それから pH、pH の値ですね、測っていましたけど、まあ、これぐらいのデータではちょっと季節の変化の、パターンがよくわからないんですけども、やっぱり地下水の水質もですね、季節によって少し変わっている傾向があります。鉄とか硝酸とかですね、それから亜鉛が少し高いところ、まあ、紅葉中で少し亜鉛が高いような時期もありました。まあ、水質基準から比べれば、まあ、こういうような値ですけども、多少ですね、高めに出てくるところがあったと。で、あとは真澤君の方は、いろいろかつて水道局が持っていた井戸の資料とかボーリングの柱状図なんかをこう集めてですね、それをこういう南北東西の断面に沿ってわーっと並べて、地下のですね、様子を調べるということで、まあ、こういう色分けした粘土とか砂礫とかですね、そういうような地下の様子をこう分かる範囲でこう断面図にして、こういう色分けしてですね、どこに砂礫層があってどこに粘土層があるかと、この茶色が砂礫層ですかね、灰色が粘土層ということで、まあ、こういうような地質の区分をして、で地下の地下水の流れをですね、コンピューター上で再現すると、まあ、そんなことをですね、やってくれたわけです。で、まあ、シミュレーションモデル説明するとちょっと長くなるんですけども、まあ、いろんな入力データが必要になるんですが、コンピューター上でですね、地下水の流れを再現するということで、これは地下水の分野では、割と昔からですね、よく使われている手法です。
まあ、こういうふうに細かい領域に分割してですね、で、10年間ぐらいですね、過去 の、 あの地下水の汲み上げ量とか雨からの浸透量とかそういったものを入れてですね、モデルで流したというわけです。こういうふうに細かく東西南北に細かい一個一個のこのメッシュにですね、必要なデータを入れて、で地下水の流れをコンピューター上で解析したと。必要なデータはいろいろあるんですけども、こういうような基板の深さとかですね、そういったものをですね、入れて作っています。でモデルの形はこういう立体的な形で斜めから見るとこういうふうにですね、鶴岡、まあ、庄内平野 の、 あの地下水の入れ物っていうのはドーンとこっちで深くなるんですね。マイナス700メートルぐらいまでを考慮したこういうモデルにしたというわけです。上から見るとこんな感じということですね。で、これに、まあ、先ほど の、 あの地下の断面図で使った井戸とかボーリングの柱状図、まあ、彼は全部で300本以上のデータを集めて、でそれを解析してですね、どこにあの歴史層があって、どこに粘土層があるというような区分をモデルに入れました。まあ、実際にはこういうたくさんの柱状図を、これは立体的にですね、コンピューター上でこう並べたものですけども、これをですね、一個一個入力して、で地下の様子を調べたわけです。でそれをもとにですね、こういう透水係数ですとか有効間隙率と呼ばれる、まあ、これは地下水の流れやすさとか、隙間の大きさを表したものですけども、こういうふうに色分けをして、で、地下水が実際どう流れているかというのを、まあ、再現したわけですね。あとはこれはモデルに与える境界上限というヘリの方をどういうような計算上の条件を与えるかと、まあ、そういうような図面になります。まあ、その他ですね、まあ、ここに書いているようないくつものこういうパラメーター、まあ、定数をですね、まあ、いろいろ推定したりしながら与えていったと。それで時間ごとのですね、計算をしました。それから、まあ、雨からどのぐらい水が地下水に入ってくるかっていうのも、先ほどの観測記録を見てですね、それで雨あるいは蒸発量とか、蒸発産量を、まあ、考えて、こういうタンクモデルと呼ばれる方法で、再現をして、これぐらい雨から地下水に入っているというのを、まあ、入れてくれたわけですね。まあ、そんな形で、こういう土地利用の状況とかも考慮して、小さなあの四角ごとにですね、そういう必要なデータを、与えて計算をしました。土地利用ごとに与えたわけです。それから重要なのはこの用水量、地下水の汲み上げ量ですね、水道用水、これはあの統計資料から入れた小説用井戸、これも市で管理している井戸については電気代とかですね、気温、降水、降雪との関係から入れた。それから工業用水の資料はなかなかいい資料がなかったんですけども、鶴岡市の工業というようなものからですね、まあ、ザクッと推定した値を入れたわけです。で、まあ、ここに入れてあるのが水道水源、まあ、かつて33本あったと、小説用の井戸27本、それから工業用の井戸で統計に出てくるのは4本しかないんですけども、とりあえずそういうようなデータを入れて、モデルに入力しました。で、まあ、こういうような値をモデルに入力したわけです。したわけですね。特に水道水源が、以前はこれ地下水の水道水用の水源の量がこれだけ汲んでたんですけども、2002年からはパタッと止まったと。であとは工業用と小説用ですけども、小説用は、冬場の、まあ、3、4ヶ月間ぐらいにたくさん汲まれているというような量が入っています。まあ、それで、まあ、いろいろ彼は計算してくれたわけですけども、基本的にはですね、あの統計資料である用水量だけだと合わないんですよね。要は実際にはもっと汲まれてるはずなのに把握されてない井戸が多いというわけです。で彼はどうやったかっていうと、特にやっぱり冬場 の、 あの小説用の井戸の用水量が多いんじゃないかということで、まあ、あの地図と見比べてですね、人が住んでて町がありそうなところは多分小説用井戸使われてるだろうと、あの駐車場とかの雪を溶かしたりとかいうのもあるので、まあ、それでこういう赤い地域のところをですね、これに、小説用井戸があるんじゃないかというようなことで、入力をしてくれたわけです。でその結果モデルで計算すると、まあ、あの計算の水位が実線、それから実測水位が点線なんですけども、まあ、非常にですねよく合ってくるということで、やっぱり実際にはですね、あの統計で把握されている井戸だけではなくて、さらにですね、もっと組まれている井戸もあるんじゃないかというようなことがですね、こういう計算結果から、まあ、分かったと。まあ、もちろんですね、場所によってはこうずれてしまう、計算水位と実測水位がずれてしまうところもあって、なかなかこの辺はですね、まだまだあのいろんなデータが足りないところもあるというようなことになります。まあ、計算結果の水位の分布図はこういうような形で彼は出してくれました。
まあ、計算上はですね、こうやって矢印なんかも引いたりできるんですけども、で当時ですね、一つ問題になっているのは、この砂利の採取、水田をですね、一旦耕作をやめて、で下の砂利をどんどん掘ってですね、でまた埋め戻して田んぼにするなんていうことがあったんですけど、これ和光幼稚園の近くの田んぼです。当時は、重機が入ってですね、こんなに水源地のすぐ上流側なんですけども、田んぼを掘ってですね、もうすぐ水面がこうやって出てくるんですね。当時小田島さんなんかとも見に行きましたけど、非常に汚れた水がですね、抹茶色に汚れた水が、すぐかつての水源地の上流側で、作られていたわけです、掘られていたわけです。これはちょっと我々も心配して、地下水の流れを乱したりとかですね、あるいは、緊急時にそういう水源の井戸を使えるようにした方がいいわけですけども、すぐ上流側でこういう汚れた水が入ってしまうと、そういったかつての水源性にもですね、影響が及ぶんじゃないかというようなことで少し問題だと思っていたわけです。まあ、彼の考察としては、まあ、いくつかあるんですけども、まあ、結局はですね、まだ地下水のことがこれで全部分かったわけではなくて、やっぱりいくつか課題が見えてきたと。特にですね、一つはこの冬場にかなりやっぱり地下水が使われていて、これが水位のですね、低下に影響が及んでいると。これは多分日本海側の地域多くで見られるんですけども、鶴岡も例外ではないということかと思います。まあ、あとはですね、今昔に比べれば計算の仕方がだいぶ高度になっているんですけども、ただモデルの精度の向上をさせるためにはもっと多くのですね、資料が必要だというようなこと、それから、まあ、この用水量ですね、こういった用水量を入れたんですけれども、やはり今後の鶴岡の地下水を考えていく時には、この小節用の地下水利用量っていうのをしっかり管理していかないといけないし、それから統計資料には現れてこない民間の工場とか工業用水とか、そういったものもですね、やっぱりちゃんと把握しないと、地下水の状況がですね、ちゃんと理解できないというようなことを彼はですね、まとめてくれました。で、まあ、万が一ですね、まあ、地下水が豊富な場所ではあるんですけども、勝手に組み上げすぎたりすると、他の地域で起きているような、まあ、地下水障害と呼ばれるですね、地盤沈下であったり水質の悪化も、招きかねないということで、やはりしっかりとですね、状態を把握して、まあ、ちゃんと管理していくことが必要だというようなことを、やってくれたわけです。でたまたま大震災の起こる10日前に鶴岡でこの報告会っていうのをやって、この内容が河北新報かなんかでですね、写真入りで取り上げていただきました。まあ、その当時の課題としてはですね、用水量の把握、それからやっぱり観測をもうちょっと強化しなきゃいけない、それから水質がやはりですね、少し問題ある場所、特に鉄が多いとかですね、水質に若干問題があるので、これを把握した方がいいと。それからこの砂礫の採取みたいな、そういったことが起こると地下水への影響が起こるかもしれない。それからこの小節用の井戸、これについてはですね、やはりもっとちゃんと調べなきゃいけないというようなことを課題として彼はまあ残してくれたわけです。でその後ですね、まあ、大震災の影響があって、私の研究室もなかなか鶴岡の方まで手が回らなかったんですけども、昨年度ですね、まあ、当時の、まあ、4年生の清川さんという、まあ、学生が、少し水質のことについてですね、じゃあ鶴岡の地下水の水質がどうなってるかっていうことを、まあ、調べ始めました。まあ、残念ながら途中で事情で退学してしまったんですけども、少しデータがありますので、それについてご紹介したいと思います。で彼女はですね、マザー君がやった卒論を受けてですね、水質を少し調べてもらったわけです。で文献を調べたところ、この山形県のですね、環境エネルギービューの資料で鶴岡でですね、少しヒ素が出ると、地下水中にヒ素が出るという報告があったんですね。それからもう一つは街中でもよく目にしますけども、小説用として地下水を使うところで道路や駐車場などが真っ赤になっているところがあると、これは鉄の影響だと思うんですけども、まあ、そういったことで地下水の水質についてちょっと着目してですね、で鉄とヒ素っていうのは割と相関があります。特に私の研究室でも海外でですね、ベトナムとかバングラデシュで飲料水中の地下水の非層線ということで、まあ、これ飲んで濃度が高いと健康障害が出るということで、だいぶ海外では問題になってるんですけども、まあ、この鉄やヒ素がどうなってるかを少し鶴岡で調べてみようということで調査を開始したわけです。で、まあ、調査範囲は先ほどと同じような、まあ、この広い範囲を少し通ってですね、
で彼女は主に水質について調べてくれました、うん、でまあ、この辺は彼女の研究手法なんですが、まあ、特にですね、水質についてはサンプルを取ってですね、現場で測るだけではなくて大学に持って帰って、でイオンクロマトグラフィーとかですね、そういった微量の、まあ、イオンが分かるような、そういう、まあ、割と精度のいい方法で水質の分析をするというようなことを、まあ、やり始めたわけですね。で、これは先ほどの水を測っている井戸は、桑原さんのところは高幼稚園竹松陽ということで、この観測もずっと継続をしてやりました。それから水質についてはですね、この3本の井戸だけではなくて、温泉の井戸も測りましたし、家庭用の井戸をですね、約30軒ぐらい回ってもらって、でそこでサンプルを取って、水質がどうなっているかを調べてもらいました。まあ、これは現場で測定した pH ということですけども、まあ、場所によってばらつきがあることはあるんですけども、まあ、多少ですね、酸性水の部分もあるし、アルカリが出てくる水もあると。それからこれは電気代表水といってですね、この数字が大きいほど、まあ、混ざり気が多い水だと、要はあんまり水質が良くないということですけども、青いところはまあいい数字ですね。黄色とか赤になると、ちょっと、まあ、不純物が混じっているような水が、市街地でもちょっと出てくるところがありますし、周辺部でもですね、こういう黄色のところがいくつか出てくるというところがありました。それからこれは酸化還元電位といってですね、ちょっと難しいんですけども、地下水が酸化状態にあるか還元状態にあるか、それによって鉄が溶けやすいとかですね、鉄が溶け出しにくいっていう特徴がありますので、それを調べた結果です。まあ、プラスとマイナスの値があるんですけども、まあ、このマイナスの値っていうのがですね、割と鉄にが溶けやすいような、そういう、まあ、環境なんですが、この青いところですかね、こういったところが割と還元状態が比較的強い水が、まあ、いくつかの場所で見られたというわけです。それからこれはマンガンですかね、これはマンガン、まあ、マンガンも最近ちょっと飲料水基準では注目されていて、あんまり高いところは知能障害とかアルツハイマーになるかもしれないっていうんで、 WHO の健康基準がちょっと厳しく、なってるんですけども、若干ですね、出てくるところがあると。それからこの赤いところはですね、やや高めで、これは出てくるというような値が検出されました。それからこれは鉄ですね。鉄は別に飲んでも毒っていうことはないんですが、とにかく匂いがするとか色がつくとかっていうことで、水道水には基準が決められていますけれども、割と高いところではですね、30mg/L というですね、高い値、そういったところの水は道路に撒くと色がついたりするような、まあ、そういうような鉄ですね。それから問題のヒ素なんですけども、飲料水基準はですね、0.01mg/L なんですね。それを上回るのがこちらの方ですかね、北の方とか、若干こういったところでですね、0.01 を超える緑とか赤っていうのは、これ飲料水基準を飲料水としては適さないような値です。そういった井戸がいくつかの井戸から、まあ、見つかったということです。特段高いわけではないんですけども、しかしですね、基準を超えるようなヒ素が見つかっているというのは、やはり、ちょっと注意しなきゃいけないということです。で、その水質の組成から、まあ、こういうパターンダイアグラムと呼ばれるですね、陽イオンとイオンがどういう比率で出てくるかと、でこの形からですね、特徴が分かるということですけども、まあ、砂丘の方はですね、これ畑というかハウスが多くてですね、硝酸イオンが割と高いんですね。硝酸イオンが飲料水の基準に近いぐらいで出てくるところがあります。こちらは浅い地下水の典型的なカルシウム重炭酸型と呼ばれる組成。それからこの温泉水はですね、深いので、これ NaCl 型という深い、まあ、割と温泉しょっぱい水です。でこの赤枠で囲ったところが、ナトリウム重炭酸型といって、割と滞留時間の長い深い地下水によく見られる、まあ、パターンがこの辺に広く出てくるということで、同じ鶴岡の中でもですね、井戸の深さにもよりますし、場所によって水質の組成が結構違うなということが分かったわけです。まあ、それをこういう水質のダイアグラム、こういうトリニアダイアグラムっていうですね、まあ、どこにプロットされるかで、浅い地下水なのか、深い地下水なのか、温泉に近いのか、油田に近いのかと、いろいろ見分けることができるダイアグラムがあるんですけども、まあ、大体は浅いところが多いんですけど、一部ちょっと外れてくるですね、違う組成の水も、まあ、見つかったというようなことが分かってきました。それから彼女はですね、あとその民家の井戸を訪ねたときに、利用実態、どういうふうに地下水を使ってますかっていうのを少し調べてくれたんですね。
で、まあ、いろんな家を、まあ、ランダムにですね、とにかく井戸がある家について、まあ、一応ヒアリング調査をしたと、まあ、十分な数ではないんですけども、その中のいくつかの、まあ、情報ですけども、ほとんどの家庭用の井戸は消雪用のみに地下水を使ってて、まあ、飲料は水道水を使っていたと。それから一部の井戸で飲料水として使っている井戸もあったと。それから飲料水として使いたいけれども、鉄分濃度が高いところはですね、鉄臭かったりするために使ってないというふうに答える人もいたと。それからこれはちょっと驚いたんですけど、割と古い井戸、1971年頃に作られた井戸もあるんだけども、彼女が調べた井戸はですね、93年から2013年と割と最近掘られている井戸があるんですね。で、これらは多分消雪用の井戸なんかなんかで使ってるのかな。それから水道水の料金の値上げに伴って井戸を掘りましたというふうに答えた家庭もあったということです。で、まあこれは彼女の卒業研究の、まあ、中間的なまとめの段階ですけども、鉄が高い、湿度が高いところもあると。それから砂丘の方では、まあ、硝酸イオンが高いと。それから利用実態の結果ですね、あんまりやっぱり地下水を使わなくなっちゃうと、水道水を使ってしまうと、人々がですね、あんまり地下水の水質に関心がなくなっちゃう人が多いんですね。もう実際飲まないから、あんまりもう関心払わないと。それから、まあ、今は一部は、ね、飲料水で使っている井戸の人もいますけども、飲み水としてよりも小説などで、まあ、井戸を使うというような井戸家が、まあ、割と多かったというような、まあ、ことを言ってたわけです。で、いよいよ、まあ、私の方のでこれらを踏まえてですね、どんな課題があるかを少し、ご紹介したいと思いますけども、一つはやっぱりこの地下水の水変動ですね。これは人間でいうと定期的な健康診断、血圧のデータみたいなもんです。これがどうなってるか、それから水質ですね、2番目は。それから3番目は、やはり消雪用の地下水利用の影響は地下水にどのぐらい出てるかと。で、それらを踏まえて地下水をですね、やっぱりもう一度ちゃんと正しく評価して、我々皆さんが使えるのかどうか、使っていくためにはどうしたらいいかということをやっぱり考えていく必要があると思います。で、昨年の7月までのデータ、これは桑原さんちの浅井戸のデータなんですけども、今日去年の7月から今日までのデータ、本当はこれに追加しなきゃいけないんですけども、まあ、過去4年分のこちらが赤いのが水温ですね、青い方が水位です。で、この水位のデータを見るとですね、まあ、基本的には井戸が浅井戸で水位も浅いんですけども、まあ、0から1メートルの間にあるんですけど、なんかですね、だんだん少し下がってきているような傾向があるんですね。以前に比べて、まあ、数十センチぐらいですけども、特にこれ太い線が12月と1月の境界です。ですから太い線と太い線の間が、ここは2010年、2011年、で12年、13年、14年、昨年の夏までですけども、冬場はやっぱり下がります。それから、まあ、桑原さんのお宅で使われることもあるので下がることがあるんですけども、踏んでない時でもですね、この頭のラインが少しずつちょっと落ちているような傾向があって、これはやはり何の影響なのかなというのは考えなきゃいけないと思います。それから和光幼稚園ですけれども、和光幼稚園の方は、こちらが 水温ですね、赤いグラフ、灰色は気温です。それからこれが水位ですね、やはり2010年から、去年の7月までのデータです。で、最初の頃、マザー君が卒業研究をやってた頃は夏にドーンと水位が下がってたんですけども、11年からはですね、周りの田んぼに水が張られるとやっぱ水位が上がると。で、逆に冬場がこう下がってると、こういう傾向があったので、やっぱりここは砂利採取の影響で水位が下がってたのかなと。まあ、こんな形でやっぱり多少ですね、冬場に1月から2月ぐらいに水位が下がってるっていうことは、まあ、市街地とかどっかのですね、消雪用の地下水利用の影響がこういう浅い戸にも少し出てるのかなと。あとは幼稚園でプールで夏水を使うので、その時は井戸を動かすとこの水温がちょっと上がるという傾向があって、この赤い線の幅がこう出てきている時は、おそらくこれ幼稚園の園児がプールとかですね、園長先生 のご指導で使ってるんじゃないかなと思います。それから竹の露さんですね、これは深井戸です。こちらがやはり水位で、ドーンと下がってるのはこれ水系よりも水位が実際にもっと下がっちゃってるんです。これはやっぱり小説用で竹の露さんも井戸を使ってます。それからそれ以外の時期はこういうようなですね、あんまり大きな変動はないんですけれども、上がり下がりがある。
ですね、若干これ確かですね、2011年の 3.11 の影響かどうか、ちょっとここで水位が下がって地震の影響で少し水位が変わってしまっているのかもしれません。最初の方は高かったんですけど、その後はちょっと下がった状態で、まあこんなことですね。水温はあんまり動きませんけども、こんな形でちょっと高めの水温が出てきているということです。で、先ほどもちょっと紹介しましたけど、これはあのマザーキングが集めて以降まだデータ集まってないんですけども、先ほど の, あの長期的なですね、鶴岡の水位の特徴ですけども、やはりあのさっきも言ったように長期的にやや下がってきて、一旦水源とかがありましたけど、そのやや下がってるということは、やっぱり用水量が増えてるんじゃないかなと。あのそれが何の目的か知りませんけど、多分工場とかですね、民間で使ってる井戸の量が多いのかなと。これも先ほど指摘した通り の, あの長期的な傾向です。で、そういったことを踏まえるとですね、私で今の方で何を心配しているかということなんですけども、やはりこの毎年 の, この水位の下がりがやっぱり非常に大きいんですね。これがあの鶴岡以外のですね、いろんな場所で割と厄介な問題を引き起こしています。特にあの日本海側の、最近私の研究室はあの北陸新幹線が開通したこともあって、金沢の方で調査をやったりしているんですけども、まあ、ちょっと後でお話をします。で、まず水質についてですけども、これはあの鶴岡で取ったあの民間の駐車場がですね、こういう小説のパイプがあって、ものすごいあの茶色く濁ってるというか、路面がアスファルト面が汚れている、まあ、ものです。これはあの地下水中に含まれる鉄が、まあ、地上に出てきて空気に触れて、で、まあ、鉄の水酸化物ということでこうやって茶色く沈殿するわけですね。で、同じような状況は福島県でもですね、会津盆地で あります。で、あの今日来ている佐藤光さんの同級生で、この春卒業、私の研究室を卒業した庄司さんというですね、彼女が会津盆地はこんな大きな30キロぐらいある盆地なんですけども、片っ端から道路を歩いてですね、歩いてというか走って、どこの道路が赤くなってて、どこの道路が赤くなってないかっていうのを全部マップにしてくれたんですね。これは道路、それからこっちは駐車場で赤くなってるところはピンク色と。そうすると同じ盆地の中でもですね、ある地域が道路が非常に赤いとか、駐車場が真っ赤になっちゃうところがこうあるわけです。で、これがなんでこういうことが、鉄の汚染が起きるのかっていうのを彼女は、卒業研究のテーマでやってくれました。その結果ですね、やっぱり地下の粘土が多いところは鉄が多いという、地下水中に鉄が多いっていう傾向が多いんですね。特にあの地層の中でも砂礫層よりも粘土層の中に鉄分が多くて、で、そういったところに井戸を掘ると、で、組み上げると水の中に割と鉄が高い。で、あのこの粘土が厚いところですね。それからもう一つは、先ほどのこれ ORP っていうのは酸化還元電位と、地下水が酸化状態にあるか還元状態にあるかという性質なんですけども、地下水が還元状態にある水で粘土層が厚いところでは鉄が高いということが分かってきました。で、おそらく鶴岡とか庄内平野でも鉄が高いところは多分地下に割と粘土層があって、で、地下水の状態も還元状態で、鉄臭い水が出てくるんじゃないかと。で、粘土があるっていうのは実は問題で、その後出てくるですね、要は粘土っていうのは柔らかいですから、軟弱地盤にもなれるし、それから地下水を汲み上げると地盤沈下の影響もあるかもしれないということで、やはりちょっとこういったところは心配しなきゃいけないんじゃないかなというふうに思います。で、地盤沈下の話なんですけれども、日本はかつてですね、地盤沈下が非常に激しくて、特に高度経済成長の頃ですね、東京なんかを見ると、今から100年前に比べてですね、あの沿岸で4メートルも地盤が沈下したと。これは地下水の汲み上げです。で、その後あの東京都が公害防止条例とか作ってからは、東京とか大阪とかはですね、まあほぼ地盤沈下が止まりました。止まったって言っても、一旦縮んだ地盤がそのままで止まってるだけで別に回復しないので、今でもですね、堤防を作って、東京なんかはあの洪水とか高潮の災害の防止のために、あの地盤沈下対策で今でも税金払ってるわけですけども、で、まあ、こういう主要な東京、大阪とか埼玉とかは大体止まったんですけども、実は日本海側で例えば新潟とかですね、そういったところはまだまだずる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 地盤沈下が続いています。
でこの問題がですね、実は小説用の井戸の利用とかなり効いてるっていうことが最近分かってきたわけです。でこれはあの日本のですね、地盤沈下地帯を色分けしたものです。この赤いところが地盤沈下が大きく進んだところで、東京、関東平野とか濃尾平野、大阪、それから佐賀ですね、あとは新潟とかですね、この北陸、それから北海道でも起きてますし、仙台でも起きてますし、山形でいうと山形盆地と米沢盆地でもかつて地盤沈下、まあ、今でも進んでいるところがあります。で最近の状況はこれ環境省のレポートに出てるんですけども、あの一重丸のところはかつて地盤沈下したところ、それから二重丸のところはですね、今でも地盤沈下しているところです。で環境省の基準は年間2センチ以上沈下していると地盤沈下地域といいます。年間2センチで、この二重丸のところは年間2センチを超えているところです。山形県でいうと米沢盆地がまだ年間2センチ以上いってます。それから新潟平野ですね、それから南魚沼、高田、この辺も二重丸、それから関東平野でも東京からちょっと離れた埼玉とかですね、茨城の方で、まだあの2センチ以上進んでいるところがあります。でこの年間2センチ以上沈むっていうと10年間でですね20センチいっちゃうわけですよ、このままでいくと。で特に沿岸地帯ではインフラが壊れたりとかですね、いろいろ高潮とか津波の災害の危険も高くなるっていうんで、やはり足元の危険を表すものですね。で最近ですね、その金沢のお話をちょっとしたいと思うんですけども、金沢平野で地盤沈下が止まらないんですよ。でこれは金沢はですね、ちょうどスローガーとよく似てて日本海側に面してるし、背景に背後には山があるし、手取川の扇状地があって、この辺は沖積の平野で型があるんですね。それからここにあの海辺にはですね、砂丘の堆積物がある、割と似たような条件のところです。で金沢は割と昔から地盤沈下の問題が起きててですね、いろんなもう金沢市がですね、もう地下水保全計画っていうのを作ってて、でこういう断面図をですね、かつての資料を全部集めて、それから断層がここに通ってると。で断層の、この西側と東側で全然地質構造が違う、それから深いところではですね、400メートル下まで井戸が掘られていて、で地下の様子が分かっています。でこの金沢市ではですね、もう長年の研究の結果、どの時代にどういう地層が溜まって、それが何番目の海水層かっていうのは全部これちゃんともう分かってるような場所なんですね。でこういうようなところでいろんな対策が取られてきました。この沖積層っていう柔らかい粘土層もどこで何メートル溜まってるかっていうのはこういう分布図で分かっています。一番厚いところは、金沢市の北側の方で40メートルも粘土層、柔らかい軟弱地盤が溜まってると。でかつてはここを中心にですね、この柔らかい粘土層が地盤沈下を起こしていて、でこれを防ぐためにですね、地下水の汲みすぎをやめましょうっていうことがもう数十年前、2、30年前から行われてきました。でこれはですね、金沢市が独自に持っている地盤沈下を観測するための観測線です。あの鶴岡にはこれがありません。鶴岡は地盤沈下が特に大きな問題になってないので地下水の観測口しかないんですけども、金沢はこの同じ場所にですね、多いところでは3本、深さが違う井戸3本、それから深いところではですね、浅いところ50、120、250とかですね、深いところだとこの400メートルまでの観測線を掘っているわけです。それであの地下の地質と水位がどう変動しているかをですね、全部これモニターしているんですね。で観測記録を見ると非常に興味深いことが分かりました。これは金沢市の須崎町というところ、深度130メートルの井戸です。でこの青い線が水位なんですね。でこれ昭和55年です。ここがで H、 ここが平成になった時で、これ平成24年までです。で金沢市は地盤沈下を食い止めるために地下水位を上げなきゃいけないということで、用水量の条例を作って削減をしました。その結果、長期的なトレンドでは水位がこうやってだんだん上がってきたんですね。ただ問題はこのピッピッピッって下がってる冬場にですね、やっぱり日本海側なので小雪用にかなり地下水を使います。でその冬場のこの切れ目がですね、年々ですね、ノコギリの刃がきつくなるように刻んできてるんですね。そうするとこれが赤線が地盤沈下というか地層の収縮量です。水位が普通上がれば地盤沈下は大阪とか東京の例では止まるんですけども、あちらは雪が降らないので極端に汲むときはないんですね。ところが日本海側は冬場に雪が降るので、その雪を溶かすために冬だけどうしても使っちゃう。
そうすると、ずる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 っと地盤がどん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 ですね、縮んでってしまっているということです。で、最近のこの4年間ぐらいのグラフを拡大するとどういうことがあるかっていうと、これが水位のグラフです。で、こちらが、まあ、地盤沈下、地盤の収縮量です。水位は冬場に下がります。ところが春になるとほとんど元に戻ってるんですね。元に戻ってるんです。ところがこの冬場にどれだけ水位が下がるかによって地盤はですね、地盤も水位が下がるとギュッと地盤が縮みます。で、春先にはだんだん戻るんですけども、こういうふうに大きく水位が下がるときにはギュッと縮んでしまって、春先にですね、元に戻らなくなっちゃうんですね。そうすると階段状にだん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 落ちていくと、これが累積して地盤沈下が止まらなくて、先ほどのグラフのようにどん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 累積して、もうすでにですね、大きいところでは60センチ以上、金沢では海岸地帯で沈んでいます、地盤が。で、これがですね、北陸新幹線も通って国際都市になった金沢としては非常にこれを問題にしてて、なんとかこれを止めたいということで、やってるわけです。で、地下水位のデータはですね、確かに昔に比べると、昔はですね、海の水位よりも地下水位の低かったので、塩水化とかですね、地盤沈下も激しかったのは、条例を作って総量規制をやったから水位は基本的に上がってるのに、この冬の刻みがですね、以前はこれぐらいの幅だったのが今ドーンと冬場に下がってるんですね。これが地盤沈下を起こしたり、もしかしたら急激にですね、地下水の状態を悪くしている可能性があるんじゃないかと。で、これは多分鶴岡でもですね、冬場の水位が大きく下がっているので、これはやっぱ注意しなきゃいけないなと。で、同じような例が新潟でもあります。これ新潟の内陸盆地の南大沼、かつての六日町のところですけども、これが水位のグラフなんですね。水位はほとんど頭が揃ってるんですよ。ただ冬場にですね、だんだん刻みが大きくなってます。そうするとこっちのグラフは地盤沈下ですね。地盤沈下が止まんないんですよね。ずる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 いっちゃいます。だから夏に水位が戻るから OK ではないということが最近分かっていて、冬場の極端な地下水の利用をコントロールしないと、もしかしたら地盤沈下が起こるかもしれない。それからこういうふうに急激に水位が低下すると、表層の水を引っ張ってきたりとかですね、地下の環境が変わるということもあり得るので、特に雪の多い日本海側はこれを気をつけなきゃいけないと最近私は思ってるんですね。これはやはり新潟の上越の例です。上越なんかはやはりかつて地盤沈下してたので、用水量を全体としては削減して基本的には上がってきてるんですよ、これ右に向かって。ただ注意してみると冬場の下がりが極端に大きくなってる。そうすると地盤は戻る時もあるんですけども、やっぱりダラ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 とここ数年はですね、地盤が沈下しているというようなことが起こっています。で、鶴岡はあまりその地盤沈下は顕著ではないんですけれども、ただ東海大学とかがやった時の調査でやはり軟弱地盤があるので地盤沈下の兆候があるというふうに言われたことがありました。ただちゃんとそのモニターはされていません。ただこういう他県の例とか金沢の例なんかを見ると、やはりほったらかしにしといて、みんなが好き勝手にですね、地下水を冬場雪を溶かすためにバーンと使いすぎたりすると、やはり水位は下がるし地盤がですね、沈んでいくこともあり得るというようなことは、やはりちょっと注意した方がいいかなと思います。まあそんなことでですね、地下水を有効に活用するために、これが最後のスライドですけども、やはりですね、鶴岡では昔からこの結構調査は進んでるんですけども、最近やっぱ私なんか気にしてるのは、地下水が入っている耐水層だけではなくて、やはりこの粘土層、これは注意しなきゃいけないと。で、粘土層が柔らかいと地盤沈下はするし、それから鉄や砒素が出てくる可能性があり得るんですね。鉄や砒素はもともと地層の中に入ってたものです。自然由来です。別に工場とか誰かがぶん投げたっていう場合もたまにあるんですけど、おそらく、まあ、日本の多くは鉄や砒素は自然の地層に入っているものです。で、特にこの粘土層にやっぱ注意した方が最近いいんじゃないかと。それから、まあ、前から言われてますけど、やっぱり地下水の水位をちゃんとモニタリングしましょう。それから水質も定期的にやっぱり調べないと、悪くなってるのか良くなってるのか変わらないのかが分かんない。で、問題はやっぱり水道水源で地下水を使ってくる頃は当然水質のチェックはちゃんとやりますよね。けどダムに転換されても井戸さえ取っ払われる、あるいは、ね、埋められるということになると、わざわざ地下水の水質なんか公的機関が調べなくなっちゃうんですよ。そうするとこういうね、
季節的な変化で水質が悪くなってるかもしれない、それが分かんなくなっちゃうんですね。だからこういうモニタリングはやっぱりちゃんとやって、しかも情報公開しないとこれ意味がない。それから3番目はですね、今言ってきたような調節用地下水利用っていうのが日本海側の雪の多いところではやっぱ問題なので、鶴岡も例外ではないと思いますので、やっぱり水位の低下で念のためにやっぱり地盤沈下みたいな、そういうことが本当に起きてないかどうかっていうのは確認をしておいた方がいいと思いますし、それからこう地下水位が下がるとやっぱり水質が悪くなったり変化することがあります。あの会津地方でも福島でも特にお酒屋さんは鉄分が入るとですね、その水が醸造に使えなくなっちゃうって非常に敏感なんですね。ですからそういったことに注意しなきゃいけない。それからやっぱりその用水量を把握するっていうのはお役所の姿勢にもよるんですけど、条例とかそういうのがないとですね、本当によく分かんないんですね。でやっぱり地下水利用実態はちゃんとやらなきゃいけない。公共用は当然これは行政に責任を持ってもらって出してもらおう。で民間用がやっぱり一番分かんないんです。で私たちは福島では学生の皆さんの協力を得ても各戸訪問調査とかっていうのを何年もやってて一件一件調べたりするんですけども、ただなかなか実態を把握しづらいんですが、まさにしかしこの地下水っていうのは一つの資源ですから、公共用であれ民間用であれですね、総量としてどんぐらい本当に今使われてるのか、そういったことが分かんないとですね、これその後に話がなかなかいかないんですね。でやっぱりそれと同時に水利用の動向ですね、今先ほどの学生のちょっと調査結果にもありましたけども、意識の高い人もいればですね、もう今水道の蛇口になれば水道水が出るのが当たり前と思っている人もいるわけです。それから地下水の水質がいいところでは当然地下水は大切だと思いますけど、地下水の水質が悪いところは化学怪我するし、こんなのどうせ飲み水にならないから消水用しかならないとかっていうね、やっぱそういう人々の思いによって意識が変わってくると思います。これをやっぱりしっかり把握しておかないと、共通の我々の足元にある財産、公共の財産という価値、地下水に対してそういう価値観が今増えてるわけですけども、関心がなくなっちゃうとそういうのに注意も払わなくなっちゃう、それから調べなくなっちゃうので、やっぱりこれをですね、いかにこうしっかりと盛り上げていくかっていうのは、こういうモニタリングとか情報公開とか実態把握とか、そういったことが大切なんじゃないかなというふうに思います。ということで、私のまずの鶴岡の水について。